Y epo laguno ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri One Piece Pirate Warriors lagunetara. Labastan barrena jarraitzen dugu eta orain gunetan joan beharko gara Kokodiloren kontra borrokara. Hasi aurretik, mi esker jarraitzaileak zareten guztioi, zuek gabe kanal hau ez litzatekeelako berdina izango. Ja, jarraituko dugu hemen apur bat kaina ematen. Ush! Yaru ka! Bibi! Omaera! Saki ike! Ore hitori de ii! ちゃんと送り届けろよ。ビビをうちまでちゃんと。ルフィさん、アルバーナで待ってるから。少々ふざけが過ぎたな、麦わらのルフィ。3分。これ以上てめえの相手なんぞしてられねえ。Lehen biziko borroka gogorra pertsonai baten kontra soilik. Gaurtiko lez, saiatuko nahi salik eta bekinen jokatzen eta noski misioa gainditzen.一つだけ言っておくぞ。どうあがこうともお前じゃ絶対に。うるせえ！縄に！王女には逃げられたが、どのみちアルバーナに向かったエージェントが逃がさねえ。ビビはな、弱えくせに目に入る者みんなを助けようとするんだ。お前がいる限り死ぬまでお前に向かっていくから。お前は俺がここで仕留めるんだ。Zazpi pirata handien momentu島が地面に吸い込まれてく。リュウサを知らんのか。補強のいらねえ砂漠の便利な棺桶さ。この島走るだけじゃ抜けられねえ。思いっきり飛んじまえば。apur bat garrita dagoenean eportatu dut.遊びはこの辺でよかろう。うせろ。俺とお前では海賊の格が違う。俺はずっと真面目にやってるぞ。もう十分だろう。砂漠の戦闘でこの俺にかなう者はこの世にいない。砂なんかに負けてたまるか。死ぬ。
死にCorrer joango.悪魔の実の能力は使い方と訓練次第でいくらでも強い戦闘手段になる。この俺に勝てていたことを存分に後悔するんだな。これ以上お前に付き合ってる暇はない。ルバーナへ向かうとしよう。待てよ、まだ勝負はついてねえぞ。Vale. 俺を誰だと思ってる。てめえのような口先だけのルーキーなんざいくらでもいるぜ。麦わらのルフィ、このグランドラインにゃよ。苦しそうだな。だがじきに楽になれる。くだらねえ時間を過ごした。Oh. It's all sand. なぜ戦うの？ D の名を持つあなたたちよ。 D？ どうやら無駄な質問みたいね。
nahiko kostatu zaigu irabaztea, baina beno saiatu gara libreta bekin egiten. Begira, jogatuko du hau ere bideo honetan. Roronarekin ez duela jogatu. Gero suposatzen dut ere Luffyrekin berriro jogatu beharko dugula. Pertsona ezberdinak frogatzen ditugu asko ere hobeto niretzat apur bat habilitateak eta hobeto ezagutzeko jokoan zehar. Suposatzen horrelago Nami, Chopper, Shop erabiliko ditugula.反乱は始まっちゃった。海軍も来てるみたい。状況は最悪ね。だけど止めるわ。船でちゃんと学んだのよ。諦めの悪さなら。俺たちは反乱を煽っているバロックワークスを止める。ビビちゃんはどうにかして反乱を止めるんだ。ありがとうみんな。分かってると思うが、この戦場には例の変身野郎がいる。いつ仲間になりすましてビビの命を狙ってくるかもしれねえ。少しでも怪しいと思ったら仲間の印を確認するんだ。いいな。分かったわ。あの時のあれね。一味がアラバスタに上陸する直前のこと、ゴーイングメリー号に謎の能力者が乗り込んでくる珍事件が起きた。変態が釣れた。彼は他人そっくりに変身できるマネマネの実の力を披露。ルフィたちは大いに盛り上がり、その正体を知らぬまま友情を育んだ。友情ってやつは付き合った時間と関係なしん。だが別れ際、彼がバロックワークスのエージェントミスター2であることが判明する。一味はマネマネの実の力にどう対抗するか方策を練った。印なら罰がいいなあビビ。かっこいいもんな。私もそれがいい。左腕にバツ印をつけ、その上から包帯を巻く一味とビビ。少しでも仲間が怪しいと感じたら包帯を取ってその印を見せる。そう決めたルフィたちはエンジンを組んで左腕を突き出す。これから何が起こっても左腕のこれが仲間の印だ。今クロコダイルとの決戦に臨むルフィたちの腕には揃って包帯が巻かれていた。バロックワークスに先導されて戦いがどんどん広がってる。だけど止めるわ。まずバロックワークスを倒しましょう。お姫様たちが来たの。
諦めの悪い奴らだ。あの大砲を奪えりゃ俺が敵を一網打尽にしてやるのによ。数が多いな。さあ苦労しそうだ。見つけた。麦わらの一味。包囲を開始してください。敵はまだまだいる。早く片付けるぞ。もうここに用はないはず。ミスターゼロ、行きましょう。そうだな。クソどもを見下すのも飽きてきたところだ。これで戦いの勢いが少しでも弱まれば。Vale, barroca potente. 所長命令始末させてもらうぞ。みんな死になさい。厄介そうなやつが来たじゃねえか。俺が相手する。仕方ねえ。もう片方は俺が引き受けた。俺の名はサンジ、海の一流コックだ。この国に手を出すな。今までならなく逃げられていました。ここで必ず捕らえます。チェ、今は高級女にかまってる場合じゃねえってのに。
行きますよ。ここは淳が守る。このままじゃまた逃げられる。こんな状況じゃなければ喜んで虜になるのに。逃がしません。薄田隅一番強いのはどいつだ。行きますよ。ルフィさんたちは戦いを止めようとしているの。お願いだから協力して。この戦いの元凶はバロックワークスと社長のクロコダイルなのよ。そんな。だとしたら今は全体目標をバロックワークスに変更して。ヘラチョココックに苦戦なんて冗談じゃないわよ。とりあえずこんなふざけた野郎にここまで手こずるとは。わかったわよ。マジこっからマジお前の芸に付き合ってる暇はねえんだよ。バイタは呆れたぜ。まだ息があんのか。あんたの勝ちよ。殺しなさい。どうせアチシは組織に消される運命。何をグズグズしてんのよ。さっさととどめよ。いい勝負だった。もうそれ以上言葉はいらねえはずだぜ。ライバルとの友情の証。アチシ泣かない。じゃあな。とどめは刺すのかよ。
eskerrak mapa dagoen beste guztiko.随分おかしな体を見てる。俺はスパスパの実を食った全身刃物人間。打撃斬撃は効かん。なるほど。俺がお前に勝った。俺は鉄でも切れる男になった。なんと切らねえ。俺は今まで剣士と名乗るから傷一つつけられた。お前の過去は知らねえ。そういう思い出話はアルバムにでもしまっときな。憎ったらしい野郎だぜ。お互い様だ。何分待つか。安らかに死ね。貴様、一体。刀に意志が伝わる。あとは俺に本当に鉄を切るほどの実力があるかどうかだ。刀一本、俺の技を受け切れるとは思えねえが。いいんだ、もう受けねえ。覚悟ありか、上等。一刀流、居合、獅子孫孫。アトミックスパート。礼を言う。俺はまだまだ強くなれる。無駄だ。どうせこの人は4時半に吹き飛んじまう。お前らみてえのもまとめて吹っ飛ばすためにアルファシがここを砲撃する予定なんだよ。あの男ならやってもおかしくない。砲撃手を探して砲撃を止めなきゃ。砲撃するなら高い位置からのはずだ。高い建物の近くに怪しい奴がいねえか探すぞ。悪いか、さあ念に念を。あの男、もしかして砲撃手じゃない？おーい、怪しい奴がいたぞ。こっちだ。砲撃手はどこにいるの？答えて。一番高い建物の上だって聞いたぞ。こいつまさか砲撃手か？
攻撃されたらあなたたちも死ぬのよ。場所を教えて。 Añaden, voy a guardar 階 todo. 段を登らなきゃならねえ高いところだぜ。急がねえとここが吹っ飛んじゃうんだ。早く砲撃手の場所を教えてくれよ。貴様らだって何度も目にしてる。そういう場所だよ。おい、ここに怪しい奴がいるぞ。てめえ、この広場を狙ってる砲撃手ってのはどこにいる？一番高い建物の上だって聞いたぞ。どうしろってんだ、クソったれ。手間かけさせてんじゃねえ。砲撃手はどこだ？砲台を受けるような場所を考えればわかるんじゃねえかと。ちょっと砲撃手の場所を教えなさいよ。貴様らだって何度も目にしてる。そういう場所だよ。今すぐ砲撃手の場所を教えろ。ここから見える建物の中じゃね Está えか envuelto en と。 un barullo. 分かったわ。あそこ以外考えられない。何度も見ていたはずなのに盲点だった。攻撃手は間違いなくあの時計台の中にいるわ。そろそろ戻らないとまずそうだ。Se le suda le guste. 誰も助けに来ないってどういうことよ。Venga ya, a ver.
やったよかった。Uf, sufrí brutal,いいじゃねえか。Ahora otro nivel de seguridad. Muy bien. Vale, así el ordugo. こいつがポーネグリフか？ニコ・ロビン。奇妙というかなんというか。解読はできたのか？ええ。アラバスタのどこかに眠ってるはずの兵器。それを手に入れてこの地に最高の軍事国家を築く。そのために内乱を扇動し、国の乗っ取りを狙った。さあ、読んでみせろ。世界最悪の軍事力、古代兵器プルトンはどこにある？記されていないわ。ここには歴史しか記されていない。何？プルトンなんて言葉は一言も出てこなかった。そうか、残念だ。お前は優秀なパートナーだったが、ここで殺すとしよう。ポーネグリフのある場所へお前を連れて行けば、兵器の情報は俺に譲る。そういう協定だった。しかし最後にお前は公約を破った。この国のポーネグリフはプルトンの手がかりすら示さねえ。あなたがそういう行動に出るなら私にも考えがある。ワニはどこだ？ぶっ飛ばしてやるぞあいつ。あの奥、ワニっぽいな。Bueno, Laguno, Gaby Sandadena, espero que os gustó, pues no sé, suele, pues vengo a